はい、それではですね、このサビキの取り出し方、ご説明させていただきます。たくさんのですね針がついてますので、スムーズに取り出せないとちょっとトラブルになってしまいますので、まずはですね、袋の裏面を開けてください。そうしますとですね、この糸と接続するサルカンと呼ばれる金属のものがございますので、これを取り外してください。その状態から少し袋から出して、袋をこう両端で押さえるような形で、この状態からスムーズに上に引っ張ってください。そうするとですね、なんと見事にこう一つずつ丁寧にこうやって仕掛けが外れていきます。こうやって引き出してもらいますと、全く絡まずにですね、サビキを引き出すことができる。で、最後まで引き出した後にですね、またこの糸がついてますので、そーっと外していただいて、こちらに網かごをつけていただいて完了でございます。この網のチャージなんですけども、スタンドパックになってまして、手が汚れないで網餌を入れることができる。なおかつですね、網の X が入っていたり、マスカットの匂いになっておりまして、匂いも非常に極限まで抑えられた、非常に画期的な餌でございます。こちらに対してですね、快適職人サビキセットについています網かごなんですけども、水深の深いところとか、流れの速いところでも底取りがしっかりできるような形で、12号の重たい、重りがついてございます。これによってですね、底取りがしやすい。なおかつですね、必ず網かごが立つ姿勢になってます。網餌を入れやすい。寝た状態だと網餌入れにくいんで、網餌が入れやすい。なおかつ、ボトムについた時も必ず網かごが立つ姿勢になってますので、トラブルが少ない、根がかりが少なくなるといったメリットもございます。キャップを外していただいて、注入口から必要な分だけ押していただいて、ちょっとこう粘り気のある網の X が入った状態の網餌でございます。網かごの約8分目ぐらいまで餌を入れていただいて、でこちらで一旦閉じていただくと、常に常温パックで保存が効くものなので、必要な分だけ必要な時だけ使っていただくと。で、通常の網餌と違うのがですね、通常の網エビよりも沈下速度が遅くなってますので、サビキの疑似とですね、同調させやすいというメリットもございます。では実際に投入していきたいと思います。投入の際はですね、重りをしっかり持ちながら、周りの安全を確認をとって、落としてください。で、糸がどんどん出ていきます。着底すると糸の出が止まりますので、それを一旦の目安としていただいて、着底しました。この状態で一旦上げていただいて、スーッと落としたときにトーンと、ここが、底の合図になりますので、そこまで来るとこの底付近をですね、大きく、竿先を揺らしながら網餌を出していくと。1回2回3回と網餌を振りながら、で振った後はその、網餌がこう膜ができた状態で、そこに魚が集まってきて、職人サビキに食いついていくと。編み込ませを巻いた後はしっかりと止めてあげる、もしくはですね、その後ちょっとこう上に誘ってあげたり、逆に下に下げてあげたりして、疑似餌を揺らしながら網餌と間違えて魚が食いついてくるよと。この動作を2回3回と繰り返していただくと、網餌がなくなった状態になるので、もう一度回収をして新しい網餌を入れて、網のチャージを入れてあげて、もう一度投入し直すという流れを取っていただければ。ロッドはですね、一般的にはだいたい2号クラスのこの磯竿というものを選んでいただいて、3メーター60ぐらいがサビキ釣りでは非常に、いろんなところで扱いやすいかなと。もしくはもっと短い竿、コンパクトロッドと言われるような短い竿でも十分対応していけますので、
まあ、リールはこのようなですね、小型のスピニングリールを使っていただいて、Eラインは 0.85 もしくはナイロン糸であれば、まあ、3号ぐらいのものを使っていただいたらいいかなと思います。いきなり来ましたですね。そーっと巻いていただければいいかなと。この竿先がぐんぐんと叩くのが楽しいですね。おお、タイですマダイの幼魚ですね。しっかりと職人さびきかかってますね。口元にかかってます。堤防釣りにおいてですね、おすすめできる便利グッズをご紹介させていただきます。まあ、まずは、サビキの仕掛け、網餌、網のチャージ、あとはですね、タオル、小型のハサミ、こういったものがあると非常に便利です。あとは魚をつかむハサミ、紫外線から目を守るような釣り専用の偏光グラス、このようなものがあるとおすすめでございます。職人サビ。はい、この度ですね、ダイワから新しいですね、堤防のサビキを、発売することになりました。その名もですね、快適職人サビキと。こちらのサビキなんですけども、ソフト網エビタイプですね。ソフト素材のゴム系の素材を使ったサビキですね。こちらがピンクとホワイトとケイムラ、こちらの3シリーズが発売になります。もう一つはですね、サバガを使いました。サバガの主止めタイプのケイムラバージョンですね。こちら一シリーズ発売になります。もう一つはですね、下カゴがつきました。サビキのセットタイプですね。こちらもソフト網エビタイプのピンクとケイムラ。合計ですね、この6シリーズ発売することになりました。まあ、徹底的に超過主義にこだわりましたサビキ仕様でございます。具体的にはですね、何にこだわったかと言いますと、1つ目、完全手作業によるハンドメイドで作っております。熟練した工員さんによる一つ一つ手作業にて作っております。2つ目、釣果に直結する針からを採用しております。それぞれのですね、疑似に合った一番最適な針からをチョイスしております。この4つにはですね、共通してケイムラ加工を施しておりまして、より一層釣果が上がる仕様になっております。3つ目、オールフルロカーボンディフロンを使用しております。このラインを採用することによりまして、疑似がより踊るような仕様になってます。糸癖がつきにくい腰張りが出ます。結束強度がアップします。4つ目、疑似が踊るハリスの長さを設定しております。若干短めのハリスの長さを設定することによりまして、動かした時にですね、サビキが踊る仕様にしております。5つ目、針サイズに合わせた疑似の長さ太さ設計と。まあ、それぞれにですね、針の大きさサイズによりまして疑似のサイズ長さ、そういったものを絶妙なところで調整をしながら、それぞれ一つ一つの針サイズに合わせたサイズを採用しております。ではですね、実際にこの4種類のサビキ、おすすめのシチュエーションをご紹介させていただきたいと思います。1つ目は、実績信頼ともにナンバーワンのソフト網エビピンクタイプ。
まあ、ド定番といったところのサビキでございまして、まずはスタートはピンクからおすすめをさせていただきます。続きましてホワイトタイプ、こちらはですね、塩が少し澄んでるなとか、水色今日綺麗だぞといったような時にですね、非常に効果を発揮することが多いです。一方ですね、水の色が少し濁ってるぞと思うような時はですね、この UV 加工を施しましたKムラといったタイプが非常に効果を発揮することが多いです。続きまして、サバ側のKムラタイプ、こちらはですね、この疑似がですね非常によく動く、疑似がよく踊る仕様になってます。動きをプラスしたいような時なんかに非常に有効的でございます。魚の活性を上げたいなといったような時にですね、ぜひ使ってもらいたいと思います。